じゃあね、開けていきたいと思います。まあね、ここに書いてある泣けるほど辛みが強いって書いてあるんで、まあね、余裕っすよね。まずね、中身はこんな感じですね。で、まずこの火薬。まあこれ普通っすよね。普通の焼きそばとか。やばい。で、まあこれも普通っすね。これも普通っすね。これも普通で、あれ何も入ってない。ちょっとこれ、ピヨングさん、ちょっとこれ、全然大したことないんじゃないですか。あれこれどうした？激辛ソース。